情報があるんですけど、ここ夏は鵜飼をやっておりますので。風がなければその6万メートルぐらいそこあるんですけど、少し下まで見えますので、鯉とか、アユとかウナギとかおりますね。カニもおります。
さんきつかった。もう進まんのだけ前に。きつかった。進まんかったね、あの上は。よし。仲間が呼びよら。我が仲間が。さあ、スピードラッシュ行こうか。